生き物雑学。カワセミの雑学4選。カワセミは時速 40km 以上で水に飛び込み獲物を捕らえる。小さな体ながら驚異的なスピードで魚を狩るのが特徴。カワセミの羽の青色は色素ではなく光の反射による構造色。羽に含まれる微細な構造が光を散乱させることで青く見える。カワセミは水中に飛び込んでもほとんど水しぶきが立たない。くちばしの形が新幹線のデザインに応用されている。カワセミはつがいになると同じ場所で一緒に巣を作る習性がある。オスがメスに魚をプレゼントする。求愛給餌も行う。最後までご視聴ありがとうございました。面白かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。